朝早く研修に行く準備をする。上着とヘルメットを上すれない。その後バイクを出す。毎朝10時になりそうになる。朝ごはんを買う。これはカバンを置くロッカーだ。座って先から朝ごはんを食べる。続けて朝のブリーフィングの準備をする。それから研修の作業をする。はい、休みと外での食の準備をする。食べた後上で休む。続けてまた仕事を準備をする。風に当たって体をきれいにするのを忘れない。フィンガープリントをして退散のチェックをする。さよなら。